お見送りのお客様にご案内をいたします。お見送りにお越しいただきましたお客様にご案内をいたします。小笠原丸のこの次の便の運航につきましては、現在のところ運航できる見込みがございません。最終のご案内は明日13時にご案内をさせていただきます。現在、台風5号が小笠原諸島に接近してまいります。この台風5号の進路、スピード、勢力などにより運航スケジュールが大幅に変更になる恐れがございます。どちら様もあらかじめご承知おきくださいますようお願いをいたします。繰り返しご案内いたします。小笠原丸の今後のスケジュールにつきましては、台風5号の速度、勢力などにより大幅に変更になる恐れがございます。どうぞあらかじめご承知おきくださいませ。